韓国が本当に好き、クロエモレッツ、K-POP への愛情を語る、エルコリア、独占インタビューが話題写真イコール、エル、国民の妹、と、して世界から愛されているハリウッドスター、クロエモレッツが、エルコリア、8月号に、素顔のグラビアと共に独占インタビューを行った。普段から飾らない姿で愛されているクロエモレッツは、ナチュラルではつらつ、とした素顔と共に、彼女の率直なストーリーを聞かせて期待を高めている。クロエモレッツは、エル、とのインタビューを通じて今回プロジェクトに参加した感想と、普段から美しさについて持っていた価値観などを語った。クロエモレッツは、素顔で撮影する初めてのグラビアであり、不安もあったけれど、もともと好きな製品であるキテラ、エッセンスと一緒だったので、さらに自信を持つことができたし、撮影を通してドキドキしてすごく楽しかった。ナチュラルな美しさを表現し、自分らしさとプライドを持たせるためのこのキャンペーンに参加することができて幸せだ、と話した。また、普段から韓国への愛情が大きいというクロエモレッツは、韓国が本当にこう、好きだ、とし、韓国が好きな理由に対して、私の故郷の雰囲気と似ているためだ。アメリカ南部のジョージア州だが、大家族が集まって食事をしながら、仲睦まじい会話を交わす部分が韓国ととても似ている、とし、目を引いた。クロエモレッツは普段から親友として知られる歌手エリック・ナムとの友情、そして、好きな K-POP アーティストとしてママムーを挙げ、韓国への愛情を表した。エリック・ナム、クロエモレッツとゲームセンターでデートを楽しむ、クロエモレッツ。K-POP への愛情を示す、ママムー、2NE1 の CL、G ドラゴンも好き。